ばらく待ちくださいよだって。久しぶり。うまい。いい人生選んだ人。すごい。ムービーに詰まった。最高だよ。多分次あたりがフィナーレじゃない。くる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 回んだよね。見ることなんだよ。だよね。のはずがない。
げえよ。やばい。川に落ちてんもん。いや、どうなんだろう。すげえ。うん。